麺入れるバンバンはいや暗っ。暗いところからすいません。キャンプ場向かってます。今日は夜からのキャンプです。真っ暗。これが何も映ってない。目的地付近です。ルート案内を終了します。車来ちゃった。マジで真っ暗やな。よいしょ。買ったんだ。そう買いました。今日はとことん飲もうぜ。お前絶対つまずくよな。絶対にね、トラップかと思ったもん。マジ壊れないよね。壊れないね。よいしょ。よいしょ。軽くなったら。
やっぱ暗い中のむずいね。大変だね。よっしゃ。終わりういっすおせっす。あ始まりました。あ、始まりました。楽しみますか。夜からちょっとさ、遅いのよ来るのが。ちょっと遅かったね。何回も俺確認したよね。どうすんのみたいな、キャンプ予約とかどうすんの、どこに決まったって何回もその返信がさ、どうするって何、なんか気分がな。ふざけんなよ。こっちもうずっと前から開けてんだよ。初めは2泊3日だから。そう今回2泊3日。今回2泊3日なんで。はい。じゃあお願いします。なあこいつ合ってんだっけ、それでお願いしますみたいな、お願いしますみたいなの合ってんだ。お腹すいた。冷えるんじゃない？冷えるかな。買い出し何時から行きました？何時でもいいよ。ジュンが来てからにする？ジュン買い出しせずに来んの？買い出し場で合流とかでいいのかな？あ、でもいいね。鍋作ろ鍋する？う。お腹すいた。食いたいね。
よいしょ。いいっすね。まいたけ。ちょっと待って。いや、何ができた？こちら。うわ、どうぞどうぞ。何それ？生姜焼き？そうです。やば。嬉しすぎる。いっちゃってください。いただきます。うまっ。あ、よかった。ニンニクがなかったけど、まあそれでも。うん。うまい。あ、よかったです。さて、鍋の素はうまく入るのか。入る？本当に。白菜の馬鍋。後からお肉とかおのおのやるスタイルね。 OK です。いってらっしゃい。ボコン。できた。見て。いいっすね。いいね。これでちょっと待ちます。くり置いてるね。うん。本作いける？うまそう。
まい。うまい。ネギはうまい。うまい。あと市内にとっとくか。
寒くなってきたね。ね。肉それ。いいっすね。いいよ。カップ一緒。うい。お疲れです。ああ。これ育ててるね、あなた。鍋。うん家でも使ってるもん。あ、そうなんだ。うん家で料理すんの？鍋。よっしゃ、行くぜ。うわ、うまそう。いただきます。どうぞ。うまいね。うまいよね。バッチリですね、味。2泊3日楽しみだな。ね。始まりましたね。うん。うん。相当久々だよね。麺入れる。パンパン。あ、いや。ほんと食べないよね。今ちょうど9。マジで。今何パー？半分。怖い。怖いわ。あなたのペースでいったら出ちゃうかも。出ちゃうかもしれない。マジで食うよね。なんで太んないの？ちゃんと動いてるかごもっともすぎて何にも言えないわ。うん。マジっすか。やるね、あんた。絶対うまいじゃん。うん。わお。来ましたね。すごいね。うまそう。俺がもう消そう。撮影は今日はここまで。止めます。寝ます。食べて寝ます。おはようございます。キャンプ2日目です。乾杯しよう。うわ気持ちいい。最高。